はい、こんにちは。1次関数の形の式に直したい。そうすると、まずこれを残して、f を移行して、そしてマイナス12も移行して、マイナス4で割っちゃうと、y イコール4分の3でプラスになって、こっちはマイナス4で割って3になるから、接点がマイナス3と。ほいと。ね。そして、傾きが4分の3。4歩進んで3上がると。ね。そして、あとは、これを、結ぶだけと。まあ、こんな感じ。なんだけど、これは、この形にしないで、こうやってもできるね。つまり、それぞれ、X 軸、Y 軸との交点を出す形を考えよう。では、つまり、まず、X が0のときは、この式に X0 入れちゃいんだから、X に0を入れると、ここが0になっちゃうから、マイナス 4y-12 は0なんですよね。まず、X が0のときを考えると。X0 のときを考える。あ、こっちは、X が0のときを考える。そうすると、普通に計算して、移行して、はい、マイナス4で割るから、マイナス。0の時マイナス。つまりこれで接点が出る。ね。この式のこの部分が出る。ほんで今度は y が0の時考えると、今度はこの式の y に0入れていったら、こっちが残って、3x イコール -12 は0で、3x は 12x は4だから、これが出ると。そう、4出ると。で、これも出る。はい、はい、次。これ、今度 x しかない式。そうすると、これ普通に解いちゃうと、マイナス4になる。つまり、x は常にマイナス4と。x がマイナス4ってことは、1、2、3、4。x が常にマイナス4。どこまで行ってもマイナス4。だから、ここに、ね、y 軸に平行な縦線を引いてやる。で、今度は 3y-9 は0だから、はい、3y イコール9から y イコール3と。ね。ってことは、今度は y イコール3のとこに、1、2、3と。どこまで行っても y イコール3。つまり、この平行線のところに、こうやって、なっと引いちゃう。以上。